すいません、今日ちょっとね、まだ起きて1時間ぐらいしか経ってないんで、言い過ぎちゃったりしたらごめんなさい。皆さんの周りにはこいつうざいなとか鬱陶しいなって思う友達とか、まあ同僚とかいますか？まあね、生きてれば誰しも一人ぐらいはね、そういう奴がいると思うんですよ。だから今日だけはそんな鬱陶しい友達を完膚なきまでにボコボコにして再起不能にしてやろうぜーい。別に嫌いなわけじゃないからね。嫌いじゃない。むしろ好きなんだけど、なんか長く一緒にいたらね、どうしてもイライラする瞬間ってあるじゃないですか。それでイライラしたからって、いちいち言うのも野暮というか、なんかそれこそイライラさせるじゃないですか。だからこの場でこそこそとね、もうそいつの陰口叩いて、ストレス発散していこうぜっていう感じですね。ではでは早速、陰口の方全国発信していきましょう。レッツゴー。ねえ、聞いて聞いて。あ、でも言うなって言われたんだった。やっぱなんでもない。こっか、ちゅっとしいっすよね。こいつが話そうとしなかったら別に気になりもしなかったのに、こんな中途半端なことされたら、うん、気になってしゃあないやん。で、もうめっちゃ詰めて詰めて、吐かせるんですけど、いざ吐かせたらもうめちゃくちゃしょうもなかったりするんですよね。しかも何が腹立つかって、気にならせてる自分に酔ってるやつがたまにいることが腹立つんですよね。俺もね、これたまにやっちゃうから、イラつかせてる側です。友達少なくて寂しいのはわかるけど、鳥の糞みたいにずっとくっついてくる親友。だってこれ鳥の糞だっけ？なんか金魚の糞とかじゃなかったっけ？まあどっちでもいいや。まあいますよね、こういうどこに行くにしてもなんかずっとついてくるな、みたいな友達。一人で行動できないの？他に友達いないの？的なね。なんかもうずっとついてくるから、逆にちょっと負けるかチャレンジとかね、してみちゃったりとかね、する人もいますよね。だからそう考えたら、確かに鳥の糞なのかも。なんか鳥の糞でついたらね、落ちにくい、取れないやん。だから、表現方法として鳥の糞かも、これ。女友達たくさんいるアピールがうざい。まあ自分も女友達は多いんだけどね。じゃあ、ルイ友やん。うざさ同じやん。人の彼氏に胸押し付けたり、手握ったりしてくる女、控えめに言ってんでほしいです。これはもう俺男だけど、この子の気持ちめちゃくちゃ伝わったわ。彼女がいる男にね、もうそうやって色目使ってくるやつはもう小悪魔じゃない。もう悪魔、悪魔。好きになった人に恋人がいるとか仕方ないから、まあ、あれなんだけど、色目使われると気持ち悪いの。正々堂々と来いよ。よく言うじゃないですか。恋人がいる人を好きになって、どうしようみたいな時とかに、じゃあお前はゴールキーパーがいたらシュート打てないのみたいな。めっちゃ名言。でもそれに対するアンサーで、人のポケモンに手出すのはダメだろ。これがすごいアンサー。まあでも一番腹立つのは、これにデレデレしてる彼氏ね。別れようかなって相談してくる。勝手に別れとけ。本当に。勝手に別れとけ。もちろんね、本当に別れようかなみたいな悩んでる人時とかは、なんかニュアンスでわかるやん。だから本気でね、相談乗りますよ。でもさ、なんか、いるやん。最近ちょっと彼氏が構ってくれなくて寂しいんだよね。別れようかなみたいな感じのやつ。さ、もう結果わかってるんですよ。そいつは別れる気一切ない。そうやって相談してる感じを出して、なんかもう不幸風自慢したいだけなんですよ。こういう相談してくるやつは、私夏までに痩せるって言っても絶対痩せません。男子の前だけ語尾にニャンをつけるぶりっ子。ニャー。そのぶりっ子にはさすがに男子も騙されんぞ。その子のことは明日からニャースって呼びましょう。みんなで盛り上がってるのに一人だけあからさまに楽しくないオーラ出してる人。うわー、これわかるわ。俺もちょっと苦手だわ。なんかね、気づいた。協調性がない人ってちょっと苦手意識ありますよね。別にノリが合わないとか盛り上がれないとかはもうね、しゃあないと思うんですけど、あからさまに楽しくないオーラ出されたらもうみんなちょっと楽しくなくなっちゃうやん。みんな楽しく盛り上がってんのに、なんか一人だけスマホ見て、うわーつまんなーとか言ったりとか、なんでそんなことできんの。しかもそういうあからさまに楽しくないオーラ出してる人って、別に自分が構ってもらえてないだけでしょ。だから声かけてあげたりしたら、別にみたいな、もう本当に意地っ張りなんだから。お願いだから休まんといてください。他に友達おらんねん。まあなるほどね。この子以外友達いないからぼっちになっちゃうと。確かにさ、こういう場合事前にね、連絡しといてほしいですよね。これ一人だからダメなのかも。二人作っても合計三人になれば、なんかこういうことがね、少なくなるかもしれんや。あ、でも三人になったらなんか一人だけ省かれるみたいな地獄の連鎖が始まってしまう。私のスキピしてんのにわざとその人にめちゃべたつきに行くから突っ込んだらしい。嫉妬しないでとか言うくせ、自分の彼氏が女子と目合ってニコッとしただけで嫉妬泣きして、人に慰めてもらいたがるこいつなんな。全部言えました。私男友達多いからさーとか言うやつ、ただ体目当てで一緒にいてもらってるだけだぞ、気づけ。おいおいおい、本当のことを言うなっていうのはね、ちょっと冗談なところもあるんですけど、あえて私男友達の方が多いからさーとか言ってくるやつは本当にね、自慢したいだけだと思うんですよね。女の子といるの合わなくて男と一緒にいる方が楽なんだよねとか、こういう自慢をしてくるやつの8割はマジで体目当てだと思います。本当の意味で男友達が多いやつは女友達も多いから。自分の恋バナ聞いて聞いてって言ってくるくせに、私の恋バナ聞いてくれないのなんなん。こういうやつはすぐ泣きます。薄い涙流します。授業中寝てるくせに、休み時間中はすごい騒ぐ人を見るとムカつく。あー、まあ気持ちはね、確かにわかりますね。授業中寝てるんだったら、お前休み時間も寝ときよ、もしくは授業中も騒ぎよみたいな。お前授業中は騒ぐ度胸ねえのか雑魚が。
でも男子の大半はこれ。何をするにしても仕切りたがる人、誰もリーダーだと思ってないよ。クラスに絶対一人、いや、なんなら二人いるわ。もちろん、ちゃんとリーダーとして、みんなをね、いい感じにまとめてくれる人もいますよ。でもさ、こういう奴らって、自分がそういうリーダーとかの立場じゃないくせに仕切ろうとしてくるやん。こいつらが前に出てくるせいでもうリーダーちょっと、おどおどしちゃってる、みたいな。で、挙句の果てにはこいつらが、ちょっとリーダーなんだからちゃんと注意してよ、とか言い出すでしょ。こいつらはみんなをまとめとしてるんじゃない。独裁国家を作ろうとしてるだけなんだ。一回落ち着け。一軍に媚びを売るブス。なんかいますよね。1.5 軍みたいな。2軍、3軍、4軍の奴らめちゃくちゃ見下してるみたいな。でもだからといって1軍に認められてるわけでもないから、1軍の中にはいるけど、ちょっと端の方で話聞いて、とか、うなずいてるだけみたいな。で、こういう奴は半決めとかそういう時とかだけ2軍とか3軍の方に来て、なんかリーダーぶります。心がブス。私のカップのサイズ、普通に教室で話の種にしてること。いや、これはさ、さすがにデリカシーなさすぎでしょ。男子なんてもう普通にさ、教室だけじゃなくて家でも。待って、この質問のやつって絵描けんの？初知り。男子嫌いとか言いながらバリ話しかけに行ってるやん。いやでもこれ逆に嫌いだから話しかけに行ってるのかも。だってさ、幽霊とかもなんか嫌いだけど、なんかあえて心霊スポットに行く人とかいるやん。それと一緒かも。とかね、言うと思ったかバカ。本当に嫌いだったら話したくもない見たくもない。だって虫が嫌いなやつが虫がいっぱいいる山に行くところ見たことない。だからアンチコメントするやつとかも、本当は俺のこと好きなんだろ、素直になれよ。人の家で絵を描いた時に消しカスを床に落とす友達。うわーわかるわ。なんか言うまでもないけどやめてって思うやつ。しかもさ、消しカス落とされたからって別に後から掃除しようってもなんないよ。それがまた嫌なんですよね。掃除するほどのものでもないけど気になるって感じが嫌なのよ。あと似たようなやつだと、外に出た服でベッドとかにバーンって来るやつも嫌だよね。なんで外に出てさ、汚しまくった服で清潔のあるベッド空間を汚すことができるんだろうな。こういうことするやつらはポテチ食べた後の手でそのままコントローラー触ったりします。全否定から会話が始まる子。出ました、全否定の呼吸。会話してたらいやとかでもで絶対返してくるやつ。一回肯定してから否定してほしいですよね。せめてこういう人たちがよくするのがさ、最近仕事忙しくてめちゃくちゃ疲れたんだよねとか言うと、でもそれってお前が選んだ仕事じゃん、頑張れよみたいな。いや違う、そんな、別にそんな話したいわけじゃないの。軽い感じで共感だけしてくれればよかったの。そんなたわいもない会話でいちいち全否定の呼吸一の方ガチレス使ってくんない。音痴の割には大声で歌い始めること、共感性周知がやばいです。これちょっといろいろ言われそうだから先に言っとくけど、多分日常生活の話ですね。合唱コンとか音楽の授業で音痴なんだから大声で歌えなとか言ってるわけじゃないと思うよ、この子もね。俺めっちゃ音痴やけどめっちゃ大声で歌ってます。騒げ怪獣の歌。ステメとかストーリーで病んでるアピールするやつ。ああ、一回マジで病んでるやつらに謝れ。マジで病んでる人はステメで見たいって言ったり、ストーリーで真っ暗背景でなんか白い小さい文字で読めるか読めんかぐらいの字でつらつら書いたりしません。マジそういうことは病んでから書け、読んでから書け、読んでから書け、マジ黙れ。同性友達なのに束縛されるのきつい。ごめんね、ちょっと個人的な意見だけど女子に多い気がする。なんかめちゃ仲のいい女友達がいて、その女友達に彼氏ができたらちょっとなんか寂しくて嫉妬しちゃうみたいな。私よりも彼氏の方が大切なんでしょうみたいな。そりゃそうだろ、分をわきまえろ。さりげなくリア充マウント取ってんじゃねえよ。これはもうね、あのしていいです。正当防衛です。シュートさんのことをバカにしてくれ。その友達めっちゃ正常、仲良くした方がいい。ということで、みんなの友達や同僚たちへの愚痴や不満スペシャルでした。いや、やっぱたまにはね、みんなもこうやってねストレス発散しないとハゲるでしょ。あ、そうだ、てかみんなに大事な報告があって、あ、待って、でもやっぱいいや、うん、なんでもないっす。忘れてください。はい、すいません。